11番線に到着の電車は当駅止まりです。まもなく11番線に当駅311号が入ります。この電車は当駅止まりです。黄色い線までお下がりください。この電車は回送電車となります。11番線の電車は10時15分発当駅318号東京行きです。グリーン車は9号車。自由席は1号車から4号車です。なお、全車両禁煙です。この電車は燕三条、長岡、浦佐、越後湯沢、高崎、大宮、上野、終点東京に停まります。Your attention please. The Toki 318 for Tokyo is leaving at 10:15 a.m. from track 11. Thank you. 11番線の電車は10時15分発当駅318号東京行きです。グリーン車は9号車。自由席は1号車から4号車です。なお、全車両禁煙です。この電車は燕三条、長岡、浦佐、越後湯沢、高崎、大宮、上野、終点東京に停まります。Your attention please. The Toki 318 for Tokyo is leaving at 10:15 a.m. from track 11. Thank you. 発車いたします。11番線から当駅318号東京行きが発車いたします。次は燕三条に停まります。黄色い線までお下がりください。11番線当駅318号東京行き発車いたします。11番線ドアが閉まります。ご注意ください。11番線ドアが閉まります。